皆さん、こんにちは、こんばんは、おはようございます。お仕事だった方はお疲れ様です。どうも私です。流行りがミスり、続きやってまいりますね。では、紫という研究員の正体はロゾ先生なのではないかというところでね。前回終わってます。今日で、今回のパートで科学ルート終わるんじゃないかなって思ってますけど、どうでしょうかね。多分、彼はアヤさんを狙っています。ざらりと嫌な予感が僕らの身を包んだ。小暮さんの額には油汗がにじみ、かくいう僕自身も喉が急速に渇いていた。他に探していない場所って、よほどこの高周波が答えるらしい。こめかみに人差し指を当てながら、鴨泉警部補は絞るように声を出したが、それ以上はまぶたを閉じたまま黙ってしまう。ラボです。今度は鴨泉警部補の言葉を引き継ぐように、羽黒さんが口を、極めた。確かに、羽黒さんの言う通りだった。唯一探索していない部屋。この場所から一番離れた場所に位置する部屋。そして精密検査が可能で、手術が可能な場所。小暮さんは聞くとすぐに、そのまま弾けるように、暗く静寂な廊下を駆け抜けていった。僕らも行きましょう。やっぱりクイーンができたん違う。アヤさんには。僕たちは先を走る小暮さんに追いつくように地面を強く蹴った。紫とアヤさんがいるであろうラボへ僕たちは飛び込んだ。アヤさん。薬品の匂いがむわっと鼻孔をくすめる。でもさ、こっちのルートやったら木村さん生きてるよね。視界に飛び込んできた光景は。お兄ちゃん。ガラスの壁の向こう側で今にも消え入りそうな音声で、コアで、小暮さんを呼ぶアヤさんと、隣室へ続くガラスの扉のドアノブを必死にこじ開けようとしている小暮さん。無駄だよ。そこは鍵がかかってる。小暮さん、鉄の扉ぶち破るねんけど。これは無理なん。声はスピーカー越しから聞こえてくる。その声色は淡々として、何の感情も込められてはいない。アヤさんの横に立ち、メスを舐めるように見つめる彼、ロズ先生の姿だった。そこにはうっすら笑みも滲んでいる。君たちはそこで干渉しているといい。ガラス越しに見える彼は、メスを愛おしそうに人差し指ですっとなぞると、ゆっくりと、メスからアヤさんに瞳を移動させる。その表情は薄く冷淡に笑っていて、もはや優しいロズ先生の面影はどこにもなかった。あ、びっくりした。この音びっくりしたわ、今の。小暮さんは苛立って、隔てられているガラスを幾度となく叩いた。強く噛み締めた小暮さんの奥歯がギリリときしんだ。無理もない。ガラス越しに伺えるアヤさんは後ろ手に縛られ、ロズ先生に捕らえられていた。意識はあるものの抵抗する力はない様子だった。小暮さんでなくともすぐにでも飛び込んで助けてあげたかった。あなたは紫さんですよね。僕は言葉を絞り出す。様々な感情が渦巻いて言葉は輪郭を失う。だったらどうだって言うんだい。引きつった作り笑いをするような彼の姿からは正体が見破られたという焦燥はなく、むしろ喜んでいるようにすら見える。最低ね。反感が先に立つのだろう。剣を含んだ目つきで鴨泉警部補は睨みつける。それに紫さんは一瞬押し黙ると、今度は淡々と言葉を紡いでいく。100万分の1の可能性にかけたことは、告白で残酷な微笑をアヤさんに、そして僕らに向ける。僕は息を呑んだ。100万分の1の可能性。彼は何を言っているんだ。僕は彼にしっかりと視線を合わせる。周りは不思議なほど静かだった。この100万分の1のためなら、私は何だってやるよ。いや、やってきた。
彼は自分自身に陶酔したように僕らに語りかける。それはまるで昔話を聞かせる老人のように優しい声色だった。何の可能性だか知らないけど、なぜこんなことをする必要があったのかしら。意味がわからないわ。意味がわからない。鴨泉警部補の言葉が意外なのか、彼は小首をかしげる。冷え冷えとした、そしてさえざえとした空気が彼を包んでいく。意味はある。すべてはあの子のため。あの子。そこで僕は思い出す。僕らが訪れた謎の地下室。壁一面に貼り付けられた写真には一人の少女が写っていた。どれも古くて、かすれて、顔が判別できないものばかりだった。あの儚げに笑う少女。彼女は彼とどういう関係なのだろうか。恋人？勘が鈍いなぁ。妹のため。なぁ、あんだけ、フラグ立ってたのに、まだ恋人って思うか。あの子は、私の妹だ。くすっと僕の思考を打ち消すような笑う声が響いた。そして僕が口を差し込む暇もなく続けていく。あの子は私にとって大事な存在だ。うっとりと彼女の顔を思い出しているのだろう。不意に彼はとても柔らかい表情を見せた。今まで見たことないような。いや、どこかで同じ表情を見たような気もする。どこでだっただろう。私の一番の理解者で。彼の彼女への溢れる思いを語る口調は熱い。本当に優しく聡明で、私のそばでいつも微笑んでいた。でも、そこで一呼吸入れる。途切れた言葉、瞳だけがうつろに遥か遠くをさまよっていた。でも、彼女は難病だ。このままだとほどなく死ぬ。死んでしまうんだ。彼は顔をいでつかせたまま、口だけをパクパクと動かしていく。だが、それを救う手立てがあったらどうする？そこまで聞いて、この場にいる全員が察知する。そして底知れぬ不安感が全体を包み込んだ。ガラスに触れる小暮さんの指に力が入る。その様子じゃ気づいたようだね。妹を救うために、誰かが犠牲になったとしても構わない。なあ、君ならその気持ちわかるだろう。と、メスを持ったまま小暮さんに同意を求める。そんなこと、ないであります。嘘つきだな、兄貴のくせに。そう、彼の研究はすべて妹さんのためにあるのだ。この施設ではね、ある虫のクイーンの分泌物の研究をしていたんだが、私はそれに賭けていてね。まあこれは通常の虫だけどね。ぬっちゃ。彼はそう言って、あやさんの横に置かれたシャーレから取り出した、扁平なヒルのような虫を指先で潰し、僕らに掲げてみせた。実際の女王だったら、これよりも数倍大きいと思うよ。ぬっちゃ。粘着質気味の白い液体が指を伝う。とろり、とろり。それを見つめる彼はどこか愛おしそうだ。どんな成分の虫なんやろな。潰してぬちゃぬちゃなるって。虫のクイーンから分泌される物質は人間の潜在的な治癒能力を飛躍的に向上させるらしい。誇らしげに自分の研究の過程を僕らに見せつけるように虫を持った指に力を入れる。どうだい？素敵だろ？でもクイーンだったらこいつ以上の美しさがあるんだ。彼が指に力を込めるたびに液体がアヤさんの体にポタポタと落ちた。だけどこの虫は生育が難しくてね、と彼は笑ってみせた。こいつは人間が宿主なんだよ。だが大抵は通常のやつしか生まれてこない。クイーンが生まれる確率は、そう、100万分の1なんだよ。100万分の1の可能性。それはクイーンが生まれる可能性。そして人一人を生き存じ得る可能性だったのだ。100万分の1。それは気の遠くなる数字だ。それでもかけがえのない人を救うためなら、かけてみるだろう。その、殺して、
出さないと、抽出しないと出てこないの。うんちとかでは出てこないの。だがここで問題が起きたのだと、彼は苦々しく吐き捨てる。この施設での研究は、延々として進まなかった。反対する輩が大勢いたのだ。嘆かわしいことにな。彼の声はまるで、もがり笛のようになって、僕の耳に届く。それは鳴り止むことを知らない。寄生虫が活発化し、大増殖する可能性が、危険性があるとかで、戸惑ってばかり。どんなに説得しても、毎回毎回口を開けば、無理だの一点張り。お前が自分の体に植え付けて、やれよ。もちろん、私の望む実験はできない。ある誘発剤と一緒に卵を飲めば、クイーンの確率が高まることは突き止めたのにだ。ギリリと彼は唇を噛みしめた。まあ、そのクイーンを取り出すのにこうやって人一人殺さないかんってなるんやったらやっぱり無理やろな。だが一瞬にしてその表情を和らげる。虫を知らん。虫をなんかして微笑んだ。だから私は他のみんなにも内緒で誘発剤を水の中に入れ、被験者に飲ますことにした。僕は言葉を飲んだ。春菜さんや黒崎さんの断末魔が一瞬蘇る。なんてことだろう。彼の瞳の奥に広がるブラックホール。そこには後悔も戸惑いも映らない。ただ無限に闇が続いている。彼は彼の実験のために無我夢中でそれだけを考えて行動したのだ。どんなリスクがあるのかも鑑みずに。ゆっくり様子を見る。リスク？そんな余裕はあの子にはないんだ。すべては妹のためだ。あの子のため、彼女のため、その言葉を幾度も吐き出す。だからといって人を殺してもいいと思っているのか？小暮さん。歯を食いしばって、精悍な土器を抑えていた小暮さんはついに大声を張り上げる。それ以外の行動を忘れたかのようにガラスを叩きつけた。だがそんな小暮さんの行動や言葉の意味を理解できなかったのだろう。紫さんは一瞬瞬瞬し口をつぐんだ。だがやがて前にも増した妙な明るさで彼は笑い出した。その笑いには微塵も罪悪感など含まれていない。そしてそんな質問をする小暮さんを見下すように、ここに来るような社会のゴミたちなんかどうでもいいんだよ。そう紫さんは吐き捨てた。人間はゴミじゃない。人の命をお前が測るな。小暮さんは怒りを抑えきれないのか、感情が一気に溢れ激する。だがそれと相反したように彼は冷静に言葉を紡いでいく。ここに来る被験者たちはバカばかり。こんな奴らまで他の人間と等価値だと認められているなんておかしいと思わないかい。だったらその無価値な命を医療の進歩へ捧げた方が有効的だろう。妹のためになった方がずっと価値が出る。あはははははは。あ、笑ってる。私読まんけりゃよかった。そこで音声出るなら。珍しいね。キャラクターボイス入れるの。それがふざけるなと言いたいんだ。何が妹のためだ。貴様は妹を理由にして、なんかさ、小暮さんがさ、犯人をこう、説得するターン珍しいね。小暮さんは自分の思いをひたすらに言葉に乗せ、投げかけ続ける。だがその言葉は届かない。何を言ってるんだ？君だって妹が大事だろ。大事だ。大事だからこそ、誰かを失う気持ちを他の人にも味合わせてはいけないんだ。相入れない思い。交差しない考えの多さだけが続いた。自分を犠牲にしても妹を救いたい。だがそれは誰かの命を踏みにじるわけじゃない。その言葉にうっすらと彼は笑みをたたえる。まるでそれは血の通っていないマネキンのような微笑みだった。奇弁だね。私たちが生きていることだけでも、植物に動物、様々な命の上に成り立っているじゃないか。この世界は何かの犠牲のもとで生きている。だったら、妹のために誰かが犠牲になっても、それは咎められることではない。わかるかい？
信じられなかった。かけがえのない人のために何かをしたい。かけがえのない人を守りたい。それは誰でも同じ思いのはずだ。でも目の前の男はそれを逸していた。そしてその思いはどこかねじ曲がっている。自分のためにかけがえのない人を守りたい。かけがえのない人を守るためなら誰を犠牲にしても構わない。あの子のために、彼女のために、そう彼が叫ぶたび、それはどこか悲鳴に聞こえた。失うことの怖さ。近い死だけを見続けて、たくさんの生の尊さを忘れてしまっている。本当はきっとその大切さが彼も分かっているはずなのに。もうあれちゃん、何人か殺してしまってるぐらいからさ。もうここまで来たらやるしかないって思っちゃってるんじゃん。こんだけ殺しちゃったらもう、突き進むしか、みたいな。あやさんや小暮さんがあやさんを思う気持ちに、あんなに優しい表情ができるのに。どこでその心は歪んでしまったのだろうか。で、ここからがとても大事な話だ。僕の思惑をよそに、高揚した顔で彼は今まで以上の高らかな声を上げる。やっと見つけたんだ。彼女は100万分の1の存在。小暮さん、君の妹はクイーンを宿しているんだよ。彼は興奮が抑えられないと言わんばかりにまくしたてる。貴様は何を言ってるんだ。わからないのか。だったら教えてあげよう。君の妹は初めて虫との共生に成功した人間だ。エミリ、彼女の死体に覆いかぶさり、触れていたのがその証。クイーンは血の匂いに敏感でね。わかるかい。彼女は血に引き寄せられたんだ。やはり自分の今までの行いは正しいのだと彼は笑った。それに自分を守る虫の溶液にも反応していた。蛾と一緒だ。分泌腺から出したフェロモンでお互いの状況や場所を把握する。クイーンに変貌していた彼女はそれらに反応したのだ。そして今まで掴みつぶしていた虫をもう一度舐めるように見つめるとニターッと笑い、潰した虫を地面に叩きつけた。こいつはもういらない。捨て落とした虫を足でにじると、今度は指で綾さんの頬をなぞる。もう私の手の中にクイーンがいる。綾、この子は神様の贈り物に違いない。やっと手に入れることができる。これでも、ほんまに殺すしかないの？うんちじゃあかんの？紫、貴様、綾に何をするんだ？小暮さんは大声を張り上げ、ガラスを思い切り叩きつけた。だが、決まっている。これからクイーンを摘出するんだよ。とても大事なところだから静かにしていてくれ。私はね、妹のためならば何だってするんだ。そして突然、彼の目つきが変わった。今まで見たことのない血走った目だ。その時、小暮さんの不安は頂点に達した。あやに触るな。しかしその声は紫さんには聞こえない。もう、ちょっと小暮さん行き？やれるやろ、あんた鉄の扉壊したんやから。メスはあやさんの喉に、胸に滑り当てる。さあ、この瞬間がやってきた。力の限りガラスを激しく叩く小暮さん。何度も叩き続ける。だが紫さんにはためらいがなかった。滑らしたメスがあやさんの腹部まで来ると、その服をまくり上げる。白い肌にメスを押し当てた。待ってる、アスミ。お前はすぐに。お兄ちゃん。あや。その時だ。え？紫さんの頭上に何か白い物体が落ちてきた。それはずるりとうごめくと地面に落下し、床を這いずり回る。そして腐臭の密度が上がり、通気口を通して僕たちの鼻をもついた。なんでこんなところに？何よこの音。最初は最小限の音だったと思う。
だがあっという間にその音はラボ全体に大きく反響する。柔らかい小さな何かが無数にうごめく音、匂いと音が僕の喉を収縮させる。どんな匂いすんねやろな。なんだ、なんなんだ。紫さんは慌てたようによろめき声を張り上げ、その瞬間だった。床、そして天井、隣室の至るところにあるダクトの蓋が勢いよく外れ、そこから何千匹に及ぶ虫たちがダクトから這い出し、そしてボトボトと落ちてくる。なんでここ CG 使うんよ。珍しいね、 CG 使うなんてこのゲームが。そしてそれは部屋中を、機材を、紫さんの足から体全体を這い上がるようにして襲いかかった。それとは対照的に、あやさんの体を囲むようにはしているものの、虫はあやさん自身には何もしない。あやさんの中に虫がいるからかな。まるでその姿は、クイーンを宿すあやさんを守るかのようだった。うわぁ！紫さんの悲鳴と虫の這い回る音が部屋を支配する。ガラス越しの向こうは白い物体で覆い尽くされていた。紫さん！僕が呼ぶ声はもう聞こえないのか、ただひたすらに紫さんは自分の体をうごめく虫を払い踏みつける。だがその行為も虚しく、虫の勢いは衰えない。どんどん溢れ出し、そのすべてが彼に覆いかぶさっていく。くそ、くそ！ポケットから何か小型の装置。おそらくこれが音波発生装置なのだろう。これを取り出しボタンを押そうとする彼だったが、手の甲に虫が取り付き這うと、それすらも手落としてしまう。装置は僕らのいるガラス側まで滑ってくる。彼の伸ばす手も届かない。凄まじい勢いで増えていく一方の虫は、ついには彼の体、顔、全てを覆い尽くしてしまった。唯一うかがえる目は見開いて、苦しむ指の先が天を仰いだ。苦しそうにあがき、暴れ回りながら彼は絶叫する。あ、くそ、このまま見過ごすわけにはいかない。僕は小暮さんを援護するようにガラスを叩く。紫さん、あや。だがあやさんは気を失ってしまったのか、いくら呼んでも返答がない。ピクリとも動かない。まあ、こんだけ大量の芋虫出てきたら発狂するわな。人体が発狂する前に気絶させるっていう、その脳をね、停止させるっていう防衛行動を取る可能性は十分にあるよね。そしてそうしている間にも、虫たちは何やら液体を分泌し始めていく。それは彼の肉体を溶かし蝕む。彼の肉体は一部がえぐれ、骨がむき出しになっていく。むき出しのむきって多分これじゃないよね、感じ。鮮血が飛び散り、ガラスや床に血が滴った。だがうごめく虫たちの勢いはそれすらも追ってしまう。やはり黒崎さんの時と同じで、彼の肉を食らっているのだろうか。黒崎さんの死体の現場でのことを思い出し、全身に寒気が走る。彼はその痛みに耐えかねるように絶叫し、より一層暴れ回っていた。そして虫たちが這いずり回っていた機材にぶつかり、床に倒れ込んだ。ああ、もう倒れたら終わりや。液体を流す虫は機材の上にボタボタと落下する。燃やすエンドや、出た。一瞬だった。ほんの一瞬、火花が散ったかと思うと、処置室は白色から赤色に移り変わった。なんということだ。機材が液体でショートしてしまったのか。煙が立ち込め、あたりは火の粉が燃え移った虫がうごめき回る。あや、あや。あやさんを助け出すべく、小暮さんは懸命だった。もちろん僕もあの二人を放っておくことはできない。水上先輩、小暮先輩、これ。
羽黒さんがどこから見つけてきたのか、鉄の棒を僕らに手渡した。危ないので下がって。棒を振り上げ、僕と小暮さんは仕切りのガラスを叩きつける。さあ、鉄の棒なんてここいくらでもあったやろにな。そのデスクトップのパソコンでぶん殴ればよかったんでしょ。飛び散る破片。やっと僕らを隔てていたものがなくなる。僕らは処置室に飛び込んだ。逃げるようにボタボタと地面を溶け落ちて、うごめく虫たちとその焼ける匂いがむせかえる。ゴホゴホ。思った以上の火の手に僕は目を細めた。あや大丈夫か。小暮さんは必死の形相であやさんの拘束を解く。あやさんは気を失っているようで、その頬を叩いている。そして僕は僕で必死だった。火の手が上がっても彼に絡みつく虫たちを剥がし、何度も彼の名前を呼んだ。彼にはこのまま死んでほしくなかった。きちんと生きて罪を償ってほしかった。あや、しっかりしろ。お兄ちゃん、お前が死んだら俺は。涙ぐむ小暮さんの姿が目の端に映る。そうだ、そうなんだ。妹を思う気持ち、それは根っこの部分では小暮さんも彼も同じなのだ。二人とも大切な、かけがえのないものを守りたいと願っている。だが小暮さんは誰かの命を犠牲にしても構わないとは思わない。そこが小暮さんと彼の違いなのだ。だからこそ彼にも生き抜いてほしい。生きて罪を償いながら小暮さんのような強さを持ってほしい。ああ、まあこの辺はあれやな、やっぱり水上ポエムやな。水上ポエムやから、水上ポエムのちょっと良くないところっていうのはやっぱ決めつけというかね、あの綺麗事が過ぎるっていうのがやっぱ良くないところやなと私は常々思うけどね。いや分からん、これさ、どう、その確かに今の小暮さんの立場で綾さんが難病にかかってしまったら、助ける手立てっていうのが自分にはないから、人を犠牲になんかしないって言えるけど、ただロズ先生の立場になった時はね、すごく大事な人が難病にかかってて、自分は薬の研究をしていて、で、まあ、手を汚せばその人を救えるかもしれないっていう、その自分がいくらか手を汚すことでめちゃくちゃ大事な人を救える状態にあった時、私はその絶対に人を犠牲にしないとはちょっと今言い切れんなーっていうのがね、正直なところなんやけどね。もちろんその誰も犠牲にせずに済むのが一番いいとは思ってるし、そうありたいとは思うけど、なんかね、ロズ先生の気持ちを分かってやれよとは余裕あんけど、なんやろね、なんかその彼の立場に完全になれない状況で、私はちょっと水上ポエムみたいにちょっと言い切ることっていうのはできない。これ自信持って言い切れる人ってすごい善人やと思うねんけどな。私はすごい善人か、まあそれこそ水上くんのようにね、なんやろね、まあそういう人間なんかなって思うけど、どうでしょうね。そう、妹さんのためにも。捕まって。僕は彼の腕を掴んだ。だが逃がさないとばかりに虫たちも絡みつく。キリがなかった。彼もぐったりしたまま、体に力が入っていない。だって骨見えてんねやろ、ちょっと。小暮さんは綾さんを背負い、そのまま虫を払いのける。自分も絶対に死なせたくないであります。懸命に虫を払い、彼の体を抱き起こそうと力を入れると、虫に覆われながら彼のうめきに混じって何かを伝えようと声を発した。いいから黙って。19040863577だ。あれ、番号、出口の鍵の、これちょっとメモ、誰かメモって。これカモさん覚えた？玄関のロックのパスワード。最後の力を振り絞るように彼は小暮さんを仰ぐ。俺はいいから、早くその子を助けてくれ。
だんだんと彼の声がかすれてゆく。その子が妹の最後の希望だ。ああ、そういうことね。何を言ってる。あんたも一緒に来るんだ。あんたが妹さんを助けないでどうするんだ。彼の腕を再び引っ張り上げ、小暮さんは一緒に脱出しようと試みた。自分が取り出せないなら、せめて綾さんを生きながらえさせて、妹のためにってこと。しかし彼の全身はほぼ虫に食われ、より一層の激しい虫たちの動きに悲鳴を上げる。もう正気の状態ではなかった。よく聞き取れなかったが、何かを呼びながら彼は炎の波に僕らの腕を振り払って転がっていく。ちょっと覚えた番号。虫と共に炎上する体。先輩、逃げ回った虫たちのせいで施設自体に火が回っているみたいです。早く逃げないと。出口付近に立っている羽黒さんの声が聞こえる。でも紫が。あんたたちが死んだら妹はどうするのよ。しっかりしなさい。鴨泉警部補の声が轟く。僕と小暮さんは意を決してうなずいた。え？だが、ざわっと鳥肌が立った。何？羽黒さんの悲鳴が響く。まだいんの？見れば、わらわらとどこから湧くのか、燃えたぎる虫の他にも、どこにいたのか大量の虫が這い、出口を塞いでいる。このままではこの場所から出ることはできない。僕らは息を呑んだ。アヤさんを盾にしたらいけるんちゃう？虫はアヤさんを避けるんでしょ？柔らかくて白い、無数の虫たちが轟く音が響き渡る。まさか。まさかだが、アヤさんを、いや、クイーンを僕らの手から、そういうこと？歓喜された虫たちが、自らの女王を敵から守るため、そしてその敵を食い殺すために数を増していくのだ。そういうことか。ざわざわ、ざわざわざわと。白いおでえになってひくひくとうごめき、追い詰めるように虫たちは僕らに近づく。そして一塊となり囲っていく。今にも飛びついてきそうだった。あたりは火の海と化している。このままでは炎で死ぬか、虫に食われるかの選択しかない。しかし、僕の心はその選択をすんなり受け入れることを拒んでいた。鴨泉警部補。とっさのことだったのだろう。鴨泉警部補は火の海になっているのにもかかわらず、音波発生装置を拾い上げると、意を決してスイッチを入れる。それまで僕らを囲むように迫ってきていた虫たちが一斉に道を開けた。こんなにでも火事起きてんのに、電気系統無事なんやな。まるでかつて国会を割った伝説のようだ。僕らは玄関まで全力で駆けていく。火の他に煙もだいぶ回ってきていた。一酸化炭素中毒になってしまったら死んでしまう。一刻も早くここを脱出しなければ。あんたたちなんだよこれ。あ、木村さんどこおったん？玄関で木村さんと合流する。ちょっとどいて。鴨泉警部補が木村さんをどけ。覚えてんの鴨さん、番号。そして警部も聞いていたのだろう。彼から教えてもらった暗号を打ち込んで、助かるわー。私だけやったら死んでたこれ。1904-8086-3577。すべてを打ち終えると最後に決定ボタンを押し、手を離した。カチャ。施錠が取れた音がする。ディスプレイには暗証番号認証の文字が赤く点滅している。僕らは急いで施設の外に脱出した。木村さんどこいたんやろな。あんな大騒ぎしてたのに。外に出れば今までよりも澄んだ空気が肺に入ってくる。眩しさで目が霞み、視界が滲んだ。しかし、暗闇に浮かぶ眩しいくらいの光は、
赤い炎で、それはゆらゆらとまるで幻想のように燃え上がっていた。ゆらゆらと生もだくも、あらゆるすべてのものを燃やし尽くす炎。ゆらゆらとその炎は施設が燃えて崩れ落ちるまで続いた。結局燃やし尽くすエンドか。便利やんな、この業界で火事って。なんか証拠とかもね消せるし、その事後のことも消せるやん。虫のこととかもなかったことにできるし、なんやったら死体は見つからなかったみたいなちょっと謎めいた結末にもできるしね。すごい火事って便利な使い方される。体に染みついた虫の匂いが未だに取れない。むしろ思い出すたびにあれらが体中を這い回る感覚に陥ってしまう。焼け跡からは黒焦げになった骨がいくつも発見されたらしいで、あんたらが発見した時と同じようにほぼ地下室で見つかったみたいや。そう言って引導警部が現場の資料ファイルを僕に投げ渡す。そしてそのままいつもの指定席でイヤホンを耳に詰め新聞を広げてしまった。はぁ、僕は一つため息をつくとその資料を広げてみることにする。するとそこには引導警部が言ったような内容が書いてあった。地下室から発見されたのは16個の頭蓋骨、被験者のものだと思われる。その他、ラウンジやトイレなどでも発見されたと記述されていた。これはきっと、春菜さん、エミリさん、赤坂さんのことだろう。ただ不思議なのは、台所の冷蔵庫の中からも一つ遺体が見つかったらしいのだが、被験者の誰かのだ。あれ？これ木村さんやん。これキムやん。でもさ、キムがさ、もう一人いて死体となって冷蔵庫にいたって話になるんやったら、黒崎さんももう一人いるんじゃないの？もうそれはなしなん？しかし冷蔵庫なら黒崎さんが開け閉めしていたはずだが、また医者のロズ先生は麓の町に実在していた。あ、そうなんや。もちろん紫さんとは全くの別人。事件とは何の関係もないそうだ。ちなみに施設の火事を見て真っ先に救援に駆けつけてきたのが彼だったという。そして唯一の生存者である木村さんのことも書かれていた。彼はあの後運転業は辞めたそうだ。しかも辞めた直後から行方が知れないらしい。風の噂で性格が変わったという話も聞いていたが、もうその真偽は確かめようがない。紫さんが記したと、もう分かった。羽黒さんがその資料を見つけてくるなり、それを危機として話していた。あれなんやろね、どん兵衛かな、とん兵衛かな。羽黒さんが言うには坂口安吾が記した随筆ラムネ氏のことの一節だという。これは危険を顧みずフグを食い、死をもって危険部位を探し当てた連中のことを指しているようだ。育獣百のなーなららんが地理地を継いだこの話、紫さんは自分と被験者にフグ毒に挑戦し続けた先人と重ね合わせていたのかもしれない。僕はすべて読み終えるとファイルをパタンと閉じた。これですべて終わったのだ。こうしてこの事件も地下5階編纂室にファイリングされることとなる。しかし僕は紫さんの姿を思い出すと胸が痛くなった。あの妹さんを思い出すときにする柔らかい表情、あの優しい瞳は嘘ではないと思う。それに僕はどこか他でもその表情を見たことがあると思っていたが、それは綾さんが小暮さんとの思い出を語った際だった。あの時も紫さんはとても優しい表情を見せていた。それなのに、人は大切な人を失うかもしれないという場面に直面すると、ああも歪んでしまうのだろうか。答えはわからない。ただ小暮さんのように誰かの命を犠牲にしなくとも大切な人を救えるよう考えられていたら、きっとこのような結末にはならなかっただろう。また焼け落ちた施設のことだが、あの焼け跡地は心霊スポットとして脚光を浴びているとか。何でも
勇気のような女性の目撃情報があるとかで、聞くと黒崎さんに似ているような。絶対ドッペルゲンガーだったんですって。あの時も何人か目撃したじゃないですか。きっとそうですよ。お茶を入れながら、羽黒さんの声は弾んでいる。ここのところ毎日だ。だから、それは脳の一部の機能が損なわれて、自分の肉体の認識上の感覚を失ってしまった場合が多いって、前にも言ったはずだけど。脳の勘違いが原因だって、何回も言わないと理解できないの。だいたいドッペルゲンガーを見ると死ぬなんて、子供ぐらいしか信じてないわよ。ああ、羽黒くん、見た目以上にやっぱり中身もお子様なのね。それなら納得だわ。ああ、ひどいです。それに脳が原因ばかりとは言い切れないんですよ。ドッペルにはこんな都市伝説もあって。その話をするたび、羽黒さんと鴨泉警部補は、けんけんごうごうと言い争っている。理論武装の鴨泉警部補、オカルトの知識に異常なくらい長けている羽黒さん。なかなか決着はつかないようだ。先輩、この説は、あやともども、大変お世話になったであります。うわっ!突然後ろから声をかけられ驚く。小暮さんは、すみません、と頭をかいた。あやさんといえば、あやさんの体内にいると言われたクイーンは、確認することができなかった。最初からいなかったのか、それともあやさんの気づかないうちに消えてしまったのか。が、小暮さんの笑顔を見ていると、あやさんが元気でいることに間違いはないようだ。そういえばあやさん、まだモデルを目指してるんですか?あ、これはもしかして一緒ちゃうか?あ、全く一緒や。あ、オートスキップにすると、過去に読んだことのあるテキストはあのようなスピードで送られてしまいました。ここも行くよ。後日談的なやつね。すごい早いやろ、これ。やばいやろ。というわけで、まあ、あやさんの結末は一緒でしたね。警視庁のなんかピーポくんみたいなやつの中に入って、風船を配るアルバイトをしているというところで終わりましたね。え、なんかすごいね、これ。既読率どっちも一緒やねんけど。88%。怖っ。何これ。なんなん、この確率。まあいいや。ちょっと長くなっちゃったな、最後のシナリオ。ね、なんかちょっと40分超えぐらいしてると思うけど、20分で切るのもね、なんとも言えん感じなので。まあ、ちょっと今回は長編ということでね、40分超えの動画になるかと思いますね。では、次ね。なんか不穏やね、これ。赤いちゃんちゃんこ。懐かしいけどね、この都市伝説。ちょっと面白そうやね。そろそろ、ひとみさんか、ゆうかさん出てくるんちゃうかなって思ってるけど、ただね、今の編纂室の中にはね、ゆうかさんのポジションになり変わってしまう羽黒さんという人間がいるから、だいぶ彼女の存在が薄くなっちゃうんじゃないかなっていう、不安はありますけどね。では、ありがとうございました。次の動画でお会いしましょう。さよなら。